皆さんこんにちは。ソーラーベルト推進機構代表の大と申します。よろしくお願いします。今日はですね、休日にもかかわらず、50名を超えるですね、方々に参加いただきましてありがとうございます。実はこの後ですね、東京の方で15日に、同じような会議を開催します。定員がですね、100名のところ、今、130名のですね、参加となっております。太陽光発電のですね、企業経営と、それから事業展開の中で生かそうとしているですね、皆さんの関心の高さが伺えるというふうに、主催者側として感じ取っております。その中で今日ですね、私の方としましては、こういう話を今からさせていただきます。なぜ今再生可能エネルギーなのか、その中で、なぜ太陽光なのか、それから今日ですねお越しになっている皆さん、有事業の方々、小売業の方々ですねと、この太陽光発電の関係、これをどうですね生かしていけばいいのか、それから今回ですねこうした機構をですね立ち上げた、理由といいますか、真の目的をですね今日ここで明かしたいというふうに考えておりますので、よろしくお願いします。まずなぜ今再生可能エネルギーがということに関しては、これはもう言うまでもないですね。基本的な計画が壊れてしまったと。実はですね、日本30年、2030年ですね、原発の割合を今の 29% から 53%、それから自然エネルギー 9%、これを 21%、なんとですね、2030年に、原発をですね、中心に 74% のエネルギーをゼロエミッションでやっていこうというふうにですね、計画していましたけども、これがですね、今回の原発事故によって、根底から崩れました。ですから見直しをしていかなくてはいけないということですね。やっぱり原発はですね、野球で言えばですね、いわゆる、エースで4番バッターといいますか、いうことだとですね。発電能力、発電コスト、それからクリーンさですね。ところでこれがですね、日本のエネルギーシステムの歪みとか希弱性、これを一人で、是正といいますかね、補っていた。これがですね、実はドーピングの疑惑がはっきりしましてですね、実はもうなかなか復帰できないと、早急にですね、3番バッター、5番バッター、それから、2番手ピッチャーを育成しなくてはいけない、こういう現状が今あります。